こんにちは、みえこです。今日は3回目のアプリケのパターンの作り方をご説明します。こんな小さいお花をたくさんつけたアプリケのパターンですよ。今回初めて見る人は1回目のパターンの作り方から見ると分かりやすいかと思います。それではまず土台布の作り方を30秒で説明しますね。32センチ正方の布を用意します。半分に折ります。またそれを半分に折って4分の1ですね。続いてこれを三角形に折ります。裏側も三角形に折ってアイロンをかけます。広げるとこんな感じにアイロンの線がついています。では今度お花の部分の作り方のご説明です。バイアス方向に布を置いて5センチで布を切ります。こんな感じですよ。25センチ上の線、上と下が25センチになるように切ります。そしてこれをまとめて縫います。こんな感じで待ち針を刺して約 7,8 ミリの縫い代でこの部分を縫います。なのでまとめて待ち針を刺してまとめて縫うと作業が早く進みます。まとめてやったので糸も切らずにこのまま縫います。これを半分に折ります。まとめて半分に折っておくとこれまた早く作業が進みます。そして中央部分に縫い付ける布ですが4センチ正方の布をいろいろ用意しておきます。それでは花びらの部分を作ります。半分に折った切り端の部分を約5ミリぐらいのランニングステッチ、ぐし縫いですね。一周縫いますよ。一周縫ったら強く糸を引いてこのように縫った部分を縮めます。そしてこれが広がらないように留めます。しっかりと留めたら糸の始末をします。ちょっとこんな感じでシワになっていると可愛くできますよ。今度は中央の部分の布を縫います。端から5ミリぐらいのところをこんな感じでざっくりと縫ってしまいます。そして化繊綿を入れて縫い縮めます。これも開かないように軽く留めて花びらの布の中央部分に落ちてこないぐらいの間隔で縫い留めます。そして糸の始末をします。裏はこんな感じになっていますよ。まとめてお花の部分を全部このように作っておきます。中央の色が変わるとお花の雰囲気が変わるのでいろいろな柄を使うことをお勧めします。そして葉っぱですが何度も説明しているのでこれは45秒で説明します。ケージュの葉から取った型紙で接着芯を
線を引いて切ります。そして布の上にこの接着芯を置きます。何枚も重ねて同時にアイロンかけます。5ミリぐらいの縫い代のところを切ります。今度は葉を縫い付けます。葉の縫い方はアップリケのパターン1回目の部分で詳しく説明しているので、そちらを参考にしてくださいね。軽くしつけをかけて中央の斜めの線のあたりに刺繍糸で縫い付けます。今回は葉っぱは少し重なるように縫い付けるとちょうどいい感じにできるかと思います。こんな感じに縫いますよ。そして作ってあるお花のパターンを色の配置を考えながら並べます。お花はいろんな色があると綺麗にできますよ。そして配置が決まったら1個ずつ縫い留めます。待ち針で土台の布に軽く留めて、ひだの間の部分を大きく縫い留めていきます。裏はこんな感じになっていますよ。あまり細かく縫うとひだが潰れてしまうので、少し大きめに縫い付けるのが綺麗につけるコツかと思います。そして隣のお花も少し大きめにひだの間を縫った跡が隠れるように縫い留めていきます。お花の端の部分ではなくて、折った布端から少し離れた部分を縫い留めると綺麗にできます。順番に全部の花を縫い留めていきます。こんな感じにできましたよ。今回も簡単にできると思います。裏はこんな感じになっています。完成しました。それでは今回3回目なので、1回目のパターンがこの赤い大きなお花、2回目のパターンが黄色とオレンジのお花、そして今回作った小さいお花がたくさんのパターンが完成して3枚のパターンができました。また次の動画で違うパターンご紹介しますね。それではまた次の動画でお会いしましょう。